ンソーマンの男キャラって、に対する読者の反応集。チェンソーマンの男キャラ、イカれてるやつ多そうなイメージあったけど、実は常識人ばっかりなんだよな。デンジもちょっと気違いな部分あるだけで普通に良いやつだし、常識なさそうなやつ探す方が早いレベルでまともな人のが多い。だから死んだ。というか女キャラにヤベえやつが多すぎる。チェンソーマンにヤバい女しかいないのは作者の趣味が出てるせい。そう女のバリエーションが豊富すぎるし、ネタが尽きないのはすごいと思う。デンジは額がないだけで初期からまともな感性があった。普通でまともすぎる人代表。チェンソーマンはファイヤーパンチと違って、好きな女詰め放題セット感ある。そういやチェンソーって俺様系みたいな。ふんぞり返ってるのはいないな。女キャラの方がイカれてて面白い。男キャラはなんか良くも悪くも良い人。